追い詰められたはずかネズミ、今絶望の淵に立て、踏切へと飛び出した。そう、君は友達、僕の手を掴むよ。そう、君は一人さ、居場所なんてないだろう。二人きりこのまま愛し合えるさ。繰り返すフラッシュは炭の声、二度とは帰らぬ君、永遠にちぎれてく恐ろいのキーホルダー。夏が消し去った白い肌の少女に、悲しいほど取り憑かれてしまう。